おはよう。おはよう、ここちゃん。よいしょと。おはようございます。今朝うちのマンションの5階にね、チョウゲンボウが来てましたよ。チョウゲンボウって猛禽、鷹の類ですね。あ、そう。うん、びっくり。こんなとこにいるんだと思って。